こんにちは。ご視聴ありがとうございます。今回は NHK 連続テレビ小説カムカムエヴリバディの第12週第53話から第57話までのあらすじです。このチャンネルは国内や海外のドラマや映画などについて紹介する動画をアップする予定です。もし面白かったらチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。連続テレビ小説カムカムエヴリバディ第53話のあらすじは以下の通りです。第12週1963から1964。第53話では1963年から1964年にかけての日本を舞台に若者たちの夢と葛藤が書かれています。この時代は日本が高度経済成長を迎え、音楽や映画が盛り上がりを見せる一方で、個々の心の中には不安や挑戦が渦巻いています。物語の中心にいる丈一郎はコンテストへの出場を拒んでいましたが、ついに出場する決意を固めます。その背景にはルイと共にアメリカに行くという夢が芽生えたからです。この夢を叶えるために彼はコンテストでメジャーデビューを狙うという新たな挑戦を決意します。丈一郎の心の成長が垣間見える瞬間であり、彼の決意は彼自身だけでなく周囲の人々にも影響を与えることになります。しかし彼の自信はすぐに揺らぎます。ラジオ放送でコンテストの勝者はトミーだと予想され、その情報を聞いた丈一郎は自信を喪失してしまうのです。この場面は若者たちが抱える不安や競争の厳しさを象徴しており、丈一郎の心の揺れ動きがリアルに伝わります。自分の夢を追うことは素晴らしいことですが、その裏には常に不安やプレッシャーがつきまといます。そんな中、映画館主の西山が映画を見ることを勧めます。ここで丈一郎とルイはモモケン主演の妖術七変化隠れ里の決闘を見に行くことになります。この映画は日本映画史上まれに見るダサ作とされている作品で、丈一郎にとっては一見失望の体験のはずです。しかし彼の反応は意外でした。ダサ作だと言われている映画に没頭することで逆に自信を取り戻したのです。このエピソードは時には期待外れの体験が新たな気づきをもたらすことがあるという人生の奥深さを示しています。そしてコンテスト当日がやってきます。丈一郎はステージ衣装をケチャップで汚してしまい、急いでクリーニング店のルイの元に駆けつけるというコミカルな展開が待っています。このシーンは緊張感の中にある緩和をもたらし、見るものをホッとさせる要素があります。丈一郎がどのようにしてコンテストに臨むのか、彼の成長とともに進展する物語に期待が高まります。カムカムエヴリバディはただの恋愛や夢の物語ではなく、当時の日本社会が抱えていた不安や希望を織り交ぜながら進行していきます。丈一郎やルイ、そして彼らを取り巻く人々の成長を見守ることができるのはこのドラマの最大の魅力です。次回はどのような展開が待っているのか心が躍ります。夢を追い続ける丈一郎の姿勢に感動を覚えずにはいられません。連続テレビ小説カムカムエヴリバディ第54話のあらすじは以下の通りです。第12週1963から1964。第54話では1963年から1964年の関西を舞台に夢を追いかける若者たちの情熱と緊張が書かれています。この時代は日本が音楽と映画の黄金時代を迎え、多くの若者が自らの夢を追い求める時期です。物語の中で丈一郎は関西一のトランペッターを決めるコンテストに挑むことになり、その様子は見る者に緊張感と期待感をもたらします。コンテストの当日、丈一郎は思わぬハプニングに見舞われます。彼の衣装がケチャップで汚れてしまい、急遽ルイに洗ってもらうことになります。ここでの丈一郎の焦りは夢を追う若者の心情そのものであり、何かとトラブルが起こる中でも前に進もうとする彼の姿勢は多くの人々に共感を呼ぶことでしょう。この場面は特にコンテストの大舞台で緊張する若者たちの心情を巧みに表現しており、
見る者にとってはリアルな感覚を覚える瞬間です。一方、丈一郎が衣装を待っている間にコンテストが始まります。出場者たちが演奏を始める中、笹川プロダクションの笹川社長や娘の奈々も会場に駆けつけます。彼らの存在は成功を目指す若者たちにとって大きなプレッシャーであり、丈一郎が自らの演奏をどのように届けるのかが気になるところです。笹川社長は関西のトランペット奏者に対して懐疑的な姿勢を持っており、彼の反応が丈一郎の運命にどう影響を与えるのか緊張感が高まります。いよいよ丈一郎の出番が迫ります。ルイがクリーニングを終え彼に駆けつける姿は、2人の絆がいかに深いかを示しています。運命を共にする彼女のサポートは丈一郎にとって心強いものであり、見る者もその姿に胸が熱くなる瞬間です。演奏が始まると彼の情熱が会場に響き渡り、その音色が心を揺さぶります。そして丈一郎とトミーの決戦が始まります。2人の演奏対決は会場を一気に沸かせ、その熱気はまさに圧巻です。丈一郎が自らの音楽を通じて自己を表現する姿は、若者たちが抱える夢と葛藤を象徴しており、多くの人に希望を与えます。笹川社長と奈々が演奏に聞き入る姿は、彼らの懐疑心が払拭されていく様子を物語っており、演奏対決は単なる勝負以上の意味を持ちます。このエピソードは単なる音楽コンテストを超えた夢を追う人々の熱い思いが交錯する場面です。丈一郎とトミーの演奏対決がどのような結末を迎えるのか、次回の展開が待ち遠しい限りです。音楽が人々の心をつなぐ力を持つことを再認識させてくれるカムカムエブリバディ、次回も彼らの情熱に注目したいと思います。連続テレビ小説カムカムエブリバディ第55話のあらすじは以下の通りです。第12週1963から1964、第55話では1963年から1964年の関西を舞台に、丈一郎の成長と彼を取り巻く人々の心情が深く書かれています。このエピソードでは音楽と愛、そして家族の絆が交錯する感動的な瞬間が展開されます。まず丈一郎はジャズコンテストで勝利を収め、その栄光の瞬間に立ち会います。彼が表彰式で笹川社長からの提案を受ける場面は、彼の音楽家としての新たな一歩を象徴しています。シングルではなくアルバムデビューの提案は、彼の才能がより大きな舞台で評価されることを意味しており、多くの人々が彼に期待を寄せる瞬間です。音楽が全盛期を迎えていたこの時代、丈一郎のような若者たちの活躍は多くの人々の希望をもたらすものでもあります。しかし栄光の裏にある丈一郎の心の葛藤も見逃せません。彼は表彰式の直後、ルイにプロポーズをしますが、ルイはそのことを家族に打ち明けられずにいました。彼女は丈一郎からの申し出が自分勝手な相談だと感じ、心を痛めているのです。この葛藤は夢を追う若者たちのリアルな一面を映し出しており、時代背景を考慮すると、戦後の混乱から立ち直ろうとする人々の苦悩が重なります。さらに丈一郎が竹村クリーニング店にやってきて結婚の意思を伝える場面は、彼の強い決意を示す重要な瞬間です。唐突な申し出にルイが激怒する姿は、彼女の思いがいかに深いかを物語っています。平助と和子がルイの幸せを祝福する様子も、家族の絆がしっかりと築かれていることを感じさせ、心温まる瞬間です。物語はさらに進展し、丈一郎はレコーディングのために東京へ向かうことになります。東京での生活は彼にとって新しい挑戦であり、音楽の世界での成功を手に入れるための重要なステップです。クリスマスに大阪に戻る予定ということは、彼にとって大切な人々との再会を心待ちにする意味も含まれています。このように彼の音楽の旅は単なる成功への道ではなく、愛する人との絆を再確認する旅でもあるのです。そして
最後にルイが錠一郎の過去を知る瞬間が書かれます。戦災孤児だった錠一郎が定位置に拾われたというエピソードは彼の背景をより深く理解するきっかけとなり、彼が音楽の世界で成功を収めるまでの道のりの重みを感じさせます。この背景を知ることで彼の音楽がどれだけの思いを乗せているのかが伝わり、感情の深さが増します。この第55話は錠一郎の音楽人生と彼の周囲の人々との関係を描き出し、夢を追うことの喜びや苦悩、そして家族の愛情がどれほど重要であるかを改めて考えさせる内容です。次回も錠一郎とルイ、さらには彼らを支える人々の物語から目が離せないことでしょう。音楽と人間ドラマが織りなすカムカムエブリバディの世界に引き込まれていきます。連続テレビ小説カムカムエブリバディ第56話のあらすじは以下の通りです。第12週1963から1964、第56話では主人公錠一郎の過去と彼の音楽人生への決意が書かれています。このエピソードは戦後の日本が抱える課題と人々の絆、そして音楽が人々をつなぐ力を強く感じさせる内容となっています。物語は錠一郎が東京に向かう直前の感動的な場面から始まります。彼は戦争で両親を亡くし、名前すら知らなかったという痛ましい過去をルイに打ち明けます。この告白は彼がどれほど苦労してきたのか、そして新しい名前を大月錠一郎を定位置から与えられたことで初めて自分の存在を感じるようになったことを象徴しています。戦後の日本は多くの人々が家族を失い、アイデンティティを再構築する必要があった時代です。この背景を知ることで錠一郎の音楽にかける思いが一層深まります。錠一郎はクリスマスにルイと再会する約束をし、東京へと旅立ちます。彼が所属する音楽事務所の社長である笹川の邸宅に居候することになるのですが、これは新たな環境での挑戦でもあります。笹川の娘ナナの協力を得ながらレコーディングの練習を始めるのですが、ここでも緊張感が漂います。音楽の世界で成功を収めるためには努力と覚悟が必要です。しかし錠一郎が東京での練習を重ねている間、ルイは彼からの連絡が途絶え、心配の色が濃くなります。ベリーはナナが錠一郎を狙っているのではないかと不安を募らせますが、ルイは彼を信じています。この信頼は彼らの関係の深さを物語っていますが、一方で不安も伴います。ここに登場するトミーがクリーニング店にやってきて、レコーディングが中止になったことを告げるシーンは彼女の心の動揺を引き立てます。音楽の道を進む錠一郎にとって仲間たちとの絆や信頼がどれほど大切であるかが明らかになります。彼の体に異変が生じるという展開は練習の過酷さやプレッシャーを物語っており、音楽の世界が持つ厳しさも表現されています。この状況下で彼がどのように自らを乗り越えていくのか、そしてルイとの再会がどのように描かれるのかが気になるところです。この第56話は音楽の力を信じ、自らの過去を背負いながら新しい未来に向かって進む錠一郎の姿を描いています。彼の成長とルイとの関係がどのように展開していくのか、次回の放送が待ち遠しくなります。音楽と愛、そして人間ドラマが絡み合うカムカムエブリバディの魅力にますます引き込まれていきます。連続テレビ小説カムカムエブリバディ第57話のあらすじは以下の通りです。第12週1963から1964、第57話では主人公錠一郎の苦悩とそれに影響を受ける周囲の人々の感情が巧みに書かれています。音楽という夢を追い続ける中で彼が直面する問題や人間関係の葛藤は戦後の混乱した日本の時代背景をも映し出しており、歴史ドラマファンにはたまらない内容となっています。このエピソードは錠一郎のレコーディングとコンサートが全て延期になったという衝撃的な知らせから始まります。彼が音楽の道を歩む姿は多くの人々の希望の象徴であっただけに、
その影響は計り知れません。彼のパートナーであるルイは不安に駆られながらも何通も手紙を書き続けるものの、錠一郎からの返事はありません。この状況は彼女の心に重くのしかかることでしょう。愛する人との距離が開くことは戦後の不安定な社会と相まって心の葛藤を生むのです。一方で錠一郎はトランペットの演奏中に体が動かなくなるという奇妙な症状に悩まされています。病院で診察を受けても原因がわからないという状況は彼の精神的なプレッシャーを象徴しているかのようです。音楽家としての彼の成長が阻まれる一方で、笹川社長はレコーディングとコンサートの延期に激怒します。このように外部からの圧力が彼を一層追い詰めていくのです。またトミーはバンド仲間からの噂を耳にし、錠一郎がナナと頻繁に出かけていることが笹川の怒りの原因になっていると指摘します。この情報はルイの耳にも入り、彼女の心を乱します。愛と友情が絡み合う中で誤解や嫉妬が生まれ、物語は一層複雑な展開を見せます。そしてついに錠一郎は大阪に帰ってきます。ルイとの再会が期待される中、ナナの登場によって新たな波乱が起こります。彼女に対して錠一郎がナナのことが好きになったと告げるシーンは視聴者の心をわしづかみにする衝撃的な瞬間です。これは単なる三角関係の葛藤にとどまらず、戦後の日本における人々の感情の揺れ動きを表現しているように感じられます。この第57話では錠一郎の音楽への情熱と人間関係の葛藤が同時に書かれ、まさに心に響くドラマとなっています。彼の成長がどのように続くのか、またルイとの関係がどのように展開していくのか、次回の放送が待ち遠しくなるばかりです。カムカムエブリバディの魅力にますます引き込まれていくことでしょう。音楽と愛が交錯する物語がどのような感動を呼び起こすのか期待が高まります。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルは国内や海外のドラマや映画などについて紹介する動画をアップする予定です。もし面白かったらチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。